さあ始めてください。ごめんなさい、俺今ちょっとオープニング見入っててました。あー、OK OK OK。 さあまずは勝ちリーグですね。あ、どうぞどうぞ、いっぱいあるんで、うまい棒皆さん食べてください。ただ口の中の水分すごい持ってかれるんで飲み物必須ですよ。さあ、まず勝ちトーナメントの方進めます、これで勝ったチームが、負けトーナメント勝ち上がり、七夕スレイヤー、ロイソル、コイチーノのチームと決勝戦になりますのでよろしくお願いします。 1P 側、ハセスレイヤー、フィノベノマー、ゼスケメンのチーム先方、ハセスレイヤー対する 2P 側、アインカイ、キーシャファースト、モッチーソルのチーム先方、キーシャファースト。ここのステージもすごいよね。サインの時と比べると色合いが夜になってるけど。さあ、いました 6P。始まるガード。体力リードは、イーシャファウスト、デッドアングル。6P ガード。さあ、前ジャンプ、ジャンプ P、オリキュアで。まずは、1本目、イーシャファウスト。ドリル、ゴーイング。バスト青で突っ込んでくる。ここは投げてるのはスレイヤー。 EK スカシ投げ、立ちハイから低大 SK、 6P ガードアンダープレッシャーからレイトガードして、ここは飛んでかわす。 D 線に引っかかるがクロスアイズ、立ちハイ S ハイ D2K から PD で落として置き攻めが下段、立ち K から拾い直すが、ここはバーストで回避。マッパーキャンから 6K は飛ぶ。6P が当たる、つながってる、取り返す。ハセスレイヤー最初ラウンド逃げて対空ずらしだが、 6P とジャンプに相殺、相殺じゃねえ、相打ち。ファイルバンカー、立ちハイマッパーから金 SKSK から 2KPD 落として、レイと中段足払いまでつないでダウン奪ってダスト、立ちハイブリッジシールドを使う、強すぎる。スレイヤーのキテレツに焼いて読める。なるほどね、あんなことなってんだ。どうぞどうぞ。うまい。いや、ほんと何年かぶりにうまい棒食ったんですけど、ほんとやっぱうまいんですよね、うまい棒。何たがわぬ。バータイも兼ねてたのかな、多分。そうっす。さあ 2P 側中堅アインカイ、レイトを爆制、走ってくる。さあマッパーを足払い潰して6アイスラが当たる、立ちハイ足払いスタンディッパー、チャージから端まで押し込んでいく、無敵ジャンプ。レイドが通常ヒット、画面端入れ替えるが、ここは2ハイスラに対してスタンギロデュランダルチャージから、ここはデッドアングル切り返して投げ返している、立ちハイスプリットシール、2ハイグリードセバー、2ハイペイパースラスト、立ちハイスプリットシール、画面端を維持、盛大サイガード、チャージ期間から押さえつけていく、しかし立ちハイつながっていない、投げている、レイト通常ヒットスタンエッジ、これは投げれない、足払いスプリットシェールでまだ来ている、ジャンプ系からクローダーがジャンプで落とせない。さあ残りドットのスレイヤー、ここはマッパで追いかけたところ、空中スタンエッジ、お腹減った。まずは1本目、アインカイ、ジャンプしたから禁煙室、延煙室、助け足払い、ここは足払いに対してバーストを確定を取っていく、バースト、あ、本当だ、確か AKS ハイ D から KS ハイ D、 2KPD 高い、
投げ返す。さあ裏ヘルトカウンター、繋いでいる。ブリッツチャージで突っ込んでくる。ベイパースラスト、ここでやっと恥を脱出したが、先ほどとは打って変わって逆の体力差。さすがにスレイヤーのコパが速い。マッパンチ通り返す。ハススレイヤー最初ラウンド SK からまずはテイクダッシュ、攻めていく。スレイヤーパイルは繋がらない。無敵ジャンプ、逃げていく。ジャンプ系からタッチ系マッパー、サンキーロー。ここはバックストレッカー必須なところをスタンと一緒にラインを上げていく。エースがテイクダッシュガード、コパン足払い下段からレイドはバックステ、バックス引っ掛ける。デュランダルチャージはギリギリ届かないが吸血、足払い裏ガード間に合っている。金バストガード、足払い同士の相打ち。マッパからうまくつながっていく。ダストから立ちハイ、立ちハイケースでパイル、立ちハイからここ宝石ロッとしたが、そのまま突っ込んできて勝ったのはハセスレイヤー。さあ 2P が対象持ち去る。開幕からハーフニールが反対している。 6P6 杯からガンフレー、無敵マッパうまく回避していく。ボールか赤2杯 D2 回目のジャンプ D が出ないが、ジャンディチョか金 S、 円 S 割っていく。さあリバース 6P 投げ仕込み、 6P から直側から助けパフニール、これはノーマルヒット投げてブリンがひよっている。金 S6P まで、まず1本目持ち去る。さあテイクダッシュジャンプ D6 回からさあ飛んで中央に戻る。ソル8回から2杯ガード、ジャンディフットレス、赤からクロスワイズ、そしてアンダープレッシュ。金 SSKD ジャンプ P で抑える。さあめっちゃ直がしてるから怖い。タッチ系まで入れて取り返す。ハセスレイヤー最初ラウンド、さあテクダッシュ、これはジャンプ P を合わせていく。持ち去る、無敵ジャンプ投げれない。6杯こっちゃかった。クロスつないで KSKD が入らない。機関から裏に回ってタッチ系足払いマッパ潰す。 P ハイボルカ画面中央ブリッツチャージ。さあ裏ヘルカガード D フットレスから、さあブリッツチャージ仕返すが投げている。マッパガード機関から金パスガード62敗差が簡単して K フットレスジャニーまで。勝ったのはアーセスレイヤーさん立て。明日の上だがオードブルでは満足できますよね。強すぎる。近所に1万ヘクタールくらいの空き地はないものかな。そこでならお互い力を出し合えるだろう。さあ、では決勝戦になります。今勝ちました長谷さんのチーム対するは負けトーナメント勝ち上がりのロイさんのチーム、影響隊でお願いします。